山城川の竹取沖な山本や肩にかぐや姫竹から生まれた幼子が輝く天神となりにけり大きなが山に竹取沖な古事記ひもときかぐや姫おつつきのたりねのみこといにしえの里姿ゆきかうあめふりしゅちのたけとりおきなきこしてんしかぐやひめ歌がきつどうみやこびと輝き光る三つつつつきの宮つるさは池に竹取り沖な迎えの天使かぐや姫月夜みはやとの弓引けず竹取り夫婦の月あおぐ天の竹取り沖な天使様にかぐや姫月のお使いお出迎え不死の神なり縁にいかがでしょうか。